小さな部屋で自分は目を覚ました。いつの日だったろうか、こんな夢を見た。女の子と向かい合って食事をしている。確かに自分の妹だ。ただ不思議なことにはいつの間にか目がつぶれてしまっている。お前の目はいつつぶれたのかいと聞くと、昔からさ。声は妹の声に相違ないが、言葉つきはまるで男である。しかも対等だ。どう、なかなかいけるだろう。どうしてわかる？だってたくあんをかじる音がするじゃないか。すると自分の口の中でたくあんがやけに大きな音を立てた。妹ながら自分は少し怖くなった。まるで宇治のように動いている。こんなものを食べていてはこの先どうなるかわからない。どこかうっちゃるところはなかろうかと考え出す途端に、何を笑うんだ。兄貴、おいしいかい。まずかはないと答えると、今に美味しくなるよ。味噌汁がうまいはずだがな。自分は茶碗を置くと味噌汁に手を伸ばした。中の具は何やら得体の知れないものである。味噌汁の色はイモリの腹のような赤い色であった。味噌汁のおかわりするだろう。
ろしないでもいい。自分は仕方なしに茶碗を彼女に差し出した。腹の中ではよくめくらのくせに何でもわかるなと考えていると、どうもめくらは不自由でいけないね、どうも人にバカにされていけない、兄貴にまでバカにされるからいけない、なんだか嫌になった。もう少し味わうとわかる。何がって知ってるじゃないか。するとなんだか知ってるような気がしだした。けれどもはっきりとわからない。ただこんな味であったように思える。そうしてもう少し味わいながら食べればわかるように思える。分かっては大変だから、分からないうちに早く食べてしまって、安心しなくてはならないようにも思う。自分は一気に飯をかき込んだ。汁を自分の胃袋に流し込んでいるのに、茶碗の中身は一向に減る気配がない。ほとんど夢中である。ただ正面に女の子がいて、その女の子が自分の過去、現在、そして未来をことごとく照らして、寸分の事実も漏らさない鏡のように光っている。しかもそれが自分の妹である。そうしてめくらである。自分はたまらなくなった。これだこれだ、ちょうどこれと同じだ。妹の声ははっきりと聞こえた。自分は覚えず戸惑った。汁は減っていた。茶碗の底にキラキラと光る白いものが、それは人間の目玉だった。兄貴、一番最初に食べたのはこれだったね。そうだ、明治5年辰年だろう。殺して食ったのは今からちょうど100年前だね。自分はこの言葉を聞くや否や、今から100年前、明治5年のこんな晩にこの部屋で一人のめくら
た頭の中に起こった。俺は人殺しであったんだなと初めて気がついた時、無意識に茶碗の中身を全て飲み込んでいた。